朝は番外編ということで。なんかね。よろしくお願いします。朝、すごい負荷をかけたトレーニングするとね、パフォーマンスが良くなるって、あの、メンタリスト大吾が言ったんで、ヘルザートレーナーにやってもらおうと思ってるから、お前たちついてこれかな。はい。ということで、リベストコーナーです。まあ、高負荷のトレーニングを、朝やって、生産性を上げましょうということをちょっとやっていきたいと思います。どういう運動をやるかというと、バービージャンプですね。これかなり負荷が強いんですよ。なぜかというと全身運動になりますので、まあ今日は2分ちょっとやっていきます。休憩なしでぶっ通しで2分やってみましょう。はい。まあ、できる限り、動き、中立にやっていきたいんですけど、2分間かなりきついので、とにかく2分間動き続けましょう。で、まずやり方なんですが、まあ、いろんなやり方があるんですけど、この状態で立った状態から前について、胸までつけるっていうパターンがあります。で、立って、ジャンプ。で、ついて、ジャンプって形でやっていきます。これが2分間、ちょっとやっていきますので。これだけですよ。これを2分間させてやっていい。バービー横ですよ。よいしょ、諸君やればわかります。それだけの理由が。はい。で、まず、チャレンジしてみましょう。まさか人がこれだけだった。あ、そうですよ。あれは4つのパターンです。4つやってたんで、サイクルと、動きを4つやって、いきます。いきます。今までやってるだろうと思います。1種類のことをやるとどうなるかみたいなところをやってみましょう。じゃあ、そうですね。Complete!
ユークのみんな真似しちゃダメだぞ。途中で足が止まりましたから、これはだいぶきついです。ああ今日一日いい仕事できそうだわ。今これ脳が緊急状態になってるんで、体が緊急状態になってるんで、この状態だと摂取したい栄養もしっかりエネルギーにないかなと思います。はい、チャレンジ企画漫画編、はい、いかがだったんでしょうか。ちょっと初めてだったんで、今日急でウォーミングアップ出してやるのはやっぱり良くないですね。はい、良くないです、まあ、こんな感じの僕もやっていきますので、ぜひよろしくお願いします。またね、ウィース。